ちは、志麻直子です。今日はね、この牡蠣で和モダンな和調のシックなお花生けてみますね。はい、えい、ちょっと、まずは、はい、まゆみです。いいよね、この牡蠣ね、中が3つに区切ってあるから、そこにこう通していけたらいいから、めちゃくちゃいけやすいのよ。はい、どうです？ちょっと回るかな、この感じで。はい、よいしょ。はい、真由美3本入れました。でね、今日ね、じゃん、なんだ、糸菊入れてみます。そしてご近所のいただき物のホトトギス、よいしょ。でね、あのほら、ふわふわふわっとなってるよね。ちょっとお顔が綺麗になるよ。あの菊は折りダメ効きますからね。今潰してます、ほら、で潰しました。ほら、ビヨンってなってるでしょ。これをうまく生かして、はい、入れてきます。これは潰さずに高くシュッと入れていきます。これは潰しちゃおうか。はい、潰しました。ほらね、潰れたら分かるね、ここ。はい、潰しましたよ。よいしょ。はい、この感じで、どうだろうね。で、これは立ち目で、この辺入れようか。ね。この感じで、で、ホトトギス、ね、うちの庭にもね、ホトトギスあるんだけど、まだこうガンガン切れる、にはなってないのね、残念ながらね。よいしょ、いただきもんのホトトギスだけどね、いいですよね。よし、よし、風船とワタ入れてもいいかな。これね、椿とか、まあそうよね、椿とか、椿とか入れると、あれって葉っぱ重いじゃない、照りが効いててね。風船とワタだと軽いイメージだから、風船とワタ入れます。よし、ここ風船とワタ入れちゃう。ね、やっとほら、身も綺麗な風船とワタに出会えるようになったから、パッと、はい、入れちゃいます。わ、これ見て、ひっついてる、すごい。よいしょ、はい、ね、よいしょ、どうかな、ね、ちょっと。あの菊の葉っぱも濃いグリーンでしょ。で、例えばアセビとか菊のを切って入れてもいいんだけど、それすると重くなるなと思うのね。で、その点風船とワタってこう軽いポンポンポンとしたグリーンじゃないね。だから入れるとね、いい感じに
なりますよね。ね、お願い。そうだと皆さん言ってください。風船と綿大好き人としてはね、風船と綿を入れるといい感じになるんですよということを主張したいです。はい。ね。ね、これね、実はね、後ろから見てもよしに行けてるのね。あとで画像にしたら、あの後ろ側の画像、あの必ずほら見て、これ一輪こっち向いてるし、これもちょっとこっち向きでしょ。わざとそうして入れてるので、ここに風船と綿入れていきます。がっつりとね、よいしょ。そうすると後方から見てもよしの、なんていうの、行け方っていうことになると思うんですよ、ね、前風船と綿あんまり入れない、あの多分こっちのシルエットっていうかね、で行くと思うから、よいしょ、どうかな。さあちょっと入れとこうか、前にも風船と綿軽くね、この辺、よいしょ、隙間を探してよ、隙間を探してないかいな、やったったってた。ちょっとこれとこれが同じような感じになっちゃったから、あの違う紙風船と綿持ってきます。ちょっとちっちゃめね、これにしようか。空いてるところを探して、はい、入れます。はい、どうでしょう。ね、菊が開いていくのが綺麗。はい。はい、ほぼ完成。後で前行ってちょっと直すと思います。さあ、和モダンっていうことをテーマにイケてみたお花でございます。やっぱりね、この糸菊のこの乱れっぷりっていうか花びらの様子がすごく綺麗。あ、それからね、左手前にちょっとあの見えるかな、クジャク草のピンクあったから、これ足しといたんだね。ピンクのマチエールが増えたでしょ。はい、これ背面はね、あの風船とまたギューッと入れといたので、あのクジャク草のちっちゃい枝をチラチラチラとその間に差し込んでおきました。はい、ほんと綺麗よねこれね、すごいな。うん、もらいものホトトギスも行きましたね。いいです。はい、いろんな角度を撮ってますよ、見ていってくださいなね。今日はこの糸菊の美しさに助けてもらいました。うん、はい。でね、これ眉毛ね、ピンクだったのに赤い実がチラチラっと出てきだしたんですよ。これもまた表情がね変わって楽しいですね。はい、今日のテーマは和モダンでいけるっていうところです。本当はね、完成作品和室にでも持っていけばよかったんだけど、重たくて無理でした。はい、ま、あのこの角度で皆さん楽しんでください。はい、今日はありがとうございました。和モダンでいけた作品です。